iPhone。 俺の iPhone だったんですけど。はぁ、お疲れです。ちょっと今日初めて自分で一人で撮ってるんですけど、なんでちょっと今日急遽一人で撮ることになったかっていうと、ちょっと見せたいものがあるんですよね、みんなに。なんと社長の新しく買った iPhone、 僕が持ってます。でちなみに社長、これ予約してて、どれぐらい前だろう、結構長いこと前から予約しとったんですけど、もう全然来んとか言ってて、もうちょっと怒っとったんですよ。もう早く欲しいみたいな。でも我慢できんかったんでしょうね、これ。これ開封してるところに、もうフィルム剥がれちゃってるんですよ。これ社長室にあったんで、ちょっと僕持ってきました。で今回はちょっと、恒例の、ちょっとテントウムシにまたこれしてやろうと思って。ってことで、ちょっと塗ってきますね、これ。やばいっすよね、これ本当に新品っすよ、マジで。本物っすよ、これ。ちょっと塗ってきます。養生からいきますね。ちょっと養生だけこれここ貼ろうかと思ったんですけど、カメラ使えんとあかんじゃないですか。でもちょっと全然くっつかんかったもんね、もうめんどくさいもんね、なしでいきます。はい、じゃあ養生終わったんで、ちょっと画面もこうやって汚れないように一応やってます。いきますよ、もういくっすからね。どうぞ。引けないですからね。うわ、勇気あるな。うわー、弾く。社長の多分油分だこれ。社長の油が結構びっしり。これちょっと取る。あ、でもだいぶ、はい、だいぶ濃くなってきました。濃くなってきました。ちょっと雑な、ちょっと、いや、あ、でもいや、いや、もうめんどくさい、いけいけ。それカメラ機能、はい、カメラ機能はカメラこれ撮ったらもう真っ赤っかっすよ、画面は。ちなみにこの iPhone の新しいやつってカメラが売りだったらしいですね。ちなみになんか夜景も OK って。あ、そうなんですか。夜景もより綺麗にって。へぇかわいそう。心が痛くなってきたっすね。全然でしょ。サイコパスです。ハプニングです。ハプニングが起きました。森さん、紙テープ貼って剥がしたら引っ張っちゃったもんね。したらなくなっちゃった。やばい、ちょっと補修します。補修って言うのはただ塗りたくってはだけと思いますけど、これしかできないですよ。もうここまで来たら塗りたくて、もうここまで来たら塗るしかない。したらなくなっちゃう。やばい。まあいっか。で、今からちょっとテントウムシっぽく持ってくんで、強引に持ってくんで。どの辺で行こうかな。ちょっと行きますね。完成したんで、ちょっとあんまり自信ないんですけど、こんな感じですね。テントウムシイレブンで、ちょっと雑なんですよ、このちょっとゴベッとしちゃって。なんかわかりますか、柄がゴベッと。ちょっと渡し方ちょっと考えていきます。ちょっと一旦じゃあ、もう次映像を映るときはもう僕が首飛んでるか社長が泣いてるか、まあちょっと分かんないですけど、実際にちょっと社長にね渡す映像にちょっとワープしますんで、お願いします。あ、振り返ったな。来たっすか。これを飛んなくていいですか。来た。お疲れ様です。何もか、何やっとる。ちょっと近い。何やったの。ドッキリ。ドッキリじゃないです。すごいですよ、本当に。新型の大型テントウムシ捕まえたんですよ。うん、めっちゃでかくないですか、これ。何それ、またやるじゃん。なんでテントウムシやって。何やったの。テントウムシ捕まえて、その辺の裏の木で、うん、ちょっと誰のやつ、携帯にしよう、スマホにしよう、誰の。はい、またこんなことやったの。結構でも取り切ってないですか。誰のか分からんすけど、なんか箱に俺の iPhone 置いてあったんですけど。はぁ、嘘や。あそこに置いてあったっすね、なんかマジで言ってんの。ちょ、分からんって。嘘、本当に。はい、じゃそれはいか。いや、でもマジか。切れねえし、この間車のやつで切れたもん。これでしょ、これは。結
ックもレアなんですよ、ね、レア。嘘、本気で言っとる。はい、新種、新種です。本当に俺の、嘘でしょ。いや、なんかあそこに置いてあったんですよ、机の上に置いてあったんですよ。俺のだって逃げ出した、あ、逃げ出したんですよ。じゃあ設定しなあかんもんで置いてあったんだ。いや、多分逃げ出したんですよ。怒ってますか、怒ってますか。怒っとるでしょ、めちゃくちゃ思った。ちゃんと俺今日触ってないんだぞ。じゃあかん、もうかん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 。ちゃんとか怒ってますよ。もうドッキリがひどい。ドッキリ、怒ってますか。怒ってない。怒ってないですか。怒ってないですよね。あ、怒ってない、怒ってない、怒ってない。まだ大丈夫。じゃあ怒っとるだろ。だってこれ結構叩かれたもんね、アンチにね。お前と絶対無視捕まえた。ちょっと何これ。ちょっと前から捕まえた。ちょっと近づくの。ちょっと待って。ちょっとこの話しよう。ちょっともうなんか緩んできとるじゃん。なんかもう車乗った後からおかしい。車は行きます。車。じゃあアンチの人さ、俺車乗ってめっちゃさ、なんかドッキリなんだから。お前 YouTube に向いてねえとかあるんだけど、お前会社の車やでな。結構やでも。これでも逆に。もう嫌、もう YouTube やめろ俺。もうドッキリ禁止。じゃあ本当に嫌。かっこよくないです、本当に。はい、じゃあドッキリを、はい、大成功ということで。ドッキリじゃねえし、マジで。はい、ドッキリ大成功、また見てね。最悪。ちょっと確かに最近ちょっとほんとやばいね。これはひどいわ。ちょっとほんとにへこんだな。どうしようって思って、うん、って思って考えたんですよ、うん、これ、うん、剥がれる塗料なんですよ、うん、塗るじゃないですか、うん、もう乾燥して、うん、ビニールのように取れてくるんですよ。なんでこれ新品に戻ります。え、どういうこと。普通の塗料じゃないんですよこれ、うん、専用の、うん、専用ってか剥がしてるじゃん。本当すぐ取れるんですよ。これも完全に思い出。剥がれんか。ちょっと待って。じゃあ、まだ。ちょっと早い。剥がれるさ。やれるってくれ。ただちょっと隙間。ちょ、これかんしょ。あ、間違えちゃうかんす。あ、間違えちゃうかんす。あ、やちょー、もう本当に新品だねこれ。ちょっと開封でしょこれ。そうっすね。フィルムだけ取ったったんで。そうですね。あ、本当だ、全然取れる。わけ、わ、すごい。ビビったー。あー戻ってきた。ビビっただけどさ、はい、結構隙間いっぱいとついてる。ちょっとこれもう取れんだろこれ。残業します。残業します。いやこれ取れんでしょ。取れるよこの隙間とかは。取れんでしょ。ちょっときついかもしれないですね。そうね。